أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمونこれらの説の翻訳は次の通りです。アッラーはあなたたちのうち信仰に入り、善行をなす人々に確固たる約束をなされたのです。つまり彼はその以前の人々に継がしめたように、必ず彼らを第一に継がしめることを、また彼は彼らのために自分の望まれたその宗教を堅固たらしめ、また彼らをその不安恐怖の後に平安に帰らしめるだろう。彼らは我をあがめ、我に何者も合わせ祀るべきではない。したがってその後、拒否する者があった場合、彼らこそは反逆者であり、そして礼拝を遵守し、記者をなし、そして使徒に従え、あなたたちが慈悲に浴びされるために、昨日は5月27日で、私たちはこれをヒラファトの日として覚えています。私たちがジャマートの歴史及びヒラファトに関する自分の責任を認識できるために、この機会にヒラファトの日に関連する集会もジャマートの中で行われています。それはまた、ヒラファトへの忠誠を誓った私たちが神の恩寵を受け継ぐように、これらの責任を果たすことができるためです。私たちがこの時代に私たちにイスラム教の真の教えを教えるために、神が私たちの中で使わされた人を受け入れたということは、私たちへの神の恩恵であります。したがって私たちはハズラトマシーヘ・マウッドが私たちに教えてくれた教えを自分自身に適用し、そして世界にも広めるためにヒラファトへの
忠誠を誓ったのです。ですから、ヒラファト・アハマディヤと結びつくことは、すべてのアハマディに大きな責任を負わせるのです。私たちがこの責任を果たす場合にのみ、私たちは神が私たちに与えた恩恵に対する権利を真実に果たすことができるだろう。私が暗唱したこれらの諸説で、神は堅固さを与え、不安恐怖を平安に変えることを約束したのですが、この約束は強い信仰を持ち、善行を行い、真実に崇拝への権利を果たすものとなり、何者も神と合わせ祀るものにならないという条件が付けられています。つまり、あなたたちの中にシルク、つまり神と合わせ祀ることのいかなる側面もあってはなりません。そしてこれらのことを達成するために、神への崇拝と礼拝は非常に重要です。神が崇拝の方法として礼拝を定めたが、その礼拝を遵守するべきです。神の道にかけて費やすことは非常に重要であり、神の道にかけて費やすべきです。そして、預言者への服従は非常に重要であり、そのすべての命令に従うべきです。したがって私たちがこれらのことを覚えておき、これらに従って人生を送ろうとし、世俗的に対して宗教を優先するという自分の約束を真の精神で実践しようとする場合にのみ、私たちは神によって約束された報酬からの分け前を受け取ることができ、この場合にのみ、ヒラファトという報酬からの恩恵を受けることができます。ですから、この説は信者たちにとって素晴らしい朗報ですが、条件が満たされない場合、この報酬から真の利益を得ることができないため、私たちが心配するべきこともあります。もし、礼拝や記者や神への権利を果たすことがなければ、この場合、語られたように神の慈悲と恩寵を吸収し得ないのです。ですから自分の歴史を知り、ヒラファトの日を祝うだけでは十分ではありません。私たちが真のしもべにならない限り、自分の礼拝を遵守しない限り、人間への権利及び神への権利を果たさない限り、ヒラファトの日を祝うのは何の役にも立ちません。ですから、私たちは自分がどのような信仰的状態であるかを内省するべきです。つまり、私たちは神の恐れと畏怖を抱いているかどうか、私たちは生けの道を深く遵守しているかどうか、私たちは神をすべてのものよりも愛しているかどうか、私たちは神とその人に完全に服従しているかどうかということを、そして同時に私たちは自分の行動を見る必要があります。つまり私たちの行動はイスラムの真の教えに従っているのか、私たちの行動は見せびらかしの行動でもあるのではないのか、私たちの礼拝は見せびらかしの礼拝でもあるのではないか、私たちが富を施すことや寄捨を払うことは見せびらかしでもありませんか。私たちの断食は見せびらかしの断食でもありませんか。私たちの巡礼は単に巡礼者と呼ばれるためでもありませんかということを、神とその人への完全な従順とは、そしてまた心の安らぎと平和を得る唯一の方法とは、私たちが神の喜びを得ようとしてすべての行動を行うということだけです。私たちのすべての行動が神への権利と人間への権利を真実に果たすものである場合にのみ、ヒラファトの管理の下でそのような社会が
確立されることができます。ですから、口コミだけでなく、これによって恩恵を受ける信者たちは善行をなすものだけだという神の教えを常に心に留めておくべきです。ハズラト・マシーヘ・マウドはこのように述べています。聖コランでは、神は信仰とともに善行も教えたのです。善行とは、邪悪の反転は全くないときに言われるのです。人間の行動には常に泥棒が襲いかかることを覚えておくべきです。それは何でしょう？それはどういう泥棒ですか？それはこのようにあります。偽善、つまり人が見せびらかしのためにある行為を行うことです。自慢、つまりある行為を行って自分が大きな善行を成したと心の中で喜ぶことです。そしてまた、時には人が気づかないさまざまな種類の悪行および彼によって犯された罪があって、それらによって諸行は無効になります。善行とは、抑圧、自慢、偽善、傲慢、さらには人権を破壊するという考えさえも含まない行為です。これこそが善行であります。実践しないことだけでなく、むしろ彼が述べたようにそれらの考えさえ心に浮かばない場合に真の信者となり善行者と呼ばれることができるのです。彼は述べます。来世で善行によって救われるように、現世においても善行によって救われるのです。彼は述べます。もし家全体で一人でも善行をなす人がいるならば、家全体が救われます。あなたたちが善行を行わない限り、ただ信じることは役に立たないということを理解するべきです。したがって、信仰とともに善行は非常に重要な条件です。彼はまたこのように述べます。善行とは私たち自身の提案と決議によるものではありません。私たちはこれが善行だということはできず、実際善行とはいかなる種類の邪悪も含まないものです。なぜならば、善は悪の反対だからです。例えば、食べ物が良いと言われるのは、生でも腐っていても品質も劣っているものではなく、むしろすぐに体の一部になるものです。つまり、すぐに体の一部になり、何も不足しない食べ物は良い食べ物です。同様に、善行にもいかなる悪もないことが重要です。つまり、神の命令に従い、神が教えたことに適した行動であるべきです。そしてまた、預言者のスンナに従うべきで、彼の行ったこと、やって示したこと、および言ったことに従うべきです。そしてまた、それにおけるいかなる種類のたるみもあるべきではない。つまり、その行動を実践することにおいて、怠慢さもなく、自慢もなく、見せびらかしもなく、そして自らの提案によるものであるはずもない。このような行動がある場合、それは善行と呼ばれるのです。つまり、自分自身で善行を提案したり、自己解釈をしたり、それはこういう意図であり、ああいう意図でありと言ったりしてはならず、むしろ神とその人の命令に文字通りに従って行動する場合、それは善行でしょう。これは賢者の意思です。つまり、非常に大事で重要なことです。この状態に達成するならば、神の約束の受益者になることは決まっているのだ。そしてまた、ヒラファテ・アハマディヤを維持するという約束を果たすのも、このような人々です。それと逆に、自分自身の利益が面前に出たときに、善行を自己解釈し、善なる判決を自分自身で解説し、
自分のエゴの支配下になる人々ではありません。このような人々は自分がヒラファットのつながりがあると発表しても、彼らのヒラファットつながりの発表は彼らにとって何の役にも立たないのです。ヒラファットに純粋で従順や服従する人々だけがヒラファットに真に忠実な人々であり、ヒラファットを守る人々なのです。そしてヒラファットが彼らを守るのです。当時のカリフの祈りは彼らと共にあり、彼らの悩みは彼らのために祈るように当時のカリフの注意を引くでしょう。ヒラファットへの彼らの関係及び彼らへのヒラファットの関係が神の喜びを得るためであるものはこれらの善行の実行者たちだけです。ですからこれこそはジャマートと当時のカリフが神の喜びを得ることに関係を持つ真のヒラファットであり、これこそは教化と平和の源となるヒラファットであります。そして人々と当時のカリフとのこの関係こそは両者をして神の恩寵を受けるものとならしめるのです。他のイスラム教徒たちはヒラファトを確立したいと思っていますが、世俗的なトリックと世俗的な策略を通してです。しかし、これらのトリックや策略は彼らに決して利益をもたらさず、彼らがどんなに一生懸命努力しても、このようにしてヒラファトを確立することはできません。今、ヒラファトが継続するのは神が命じた方法だけです。したがって、神が私たちにヒラファトの祝福を与えてくださったことに対して、私たちは一方感謝の気持ちがあり、神の前でお辞儀するべきであるが、他方私たちは常に神の恐れを心の中に抱きながら自分の所業を観察するべきです。つまりそれらは神とその使徒の命令に従っているかどうか、私たちが神への権利を果たしたり、人間への権利を果たしたりすることの水準は神によって教えられた水準に適しているかどうかということを、ですからすべてのアハマディは神が私たちにヒラファトの祝福を授けてくださったことを神に感謝し、私たちが神の命令に従っているかどうかを反省することに一瞬一瞬を過ごすべきです。私たちがこの考えを持って人生を過ごし、そしてそれに従って行動し、そしてまたヒラファトの永続をも祈っている場合、私たちは神よりの報酬をも受け継ぎ続けるでしょう。これがハズラト・マシーヘ・マウッが私たちに教えたことです。つまり、アッラーがヒラファト制度が続くということを彼に保証したのです。そして私たちがこれらの条件を満たすならば、神が彼に与えた朗報は確かに履行されるだろう。したがって彼はリサラ・アル・ワシヤトの中でヒラファト制度についてとても詳細に述べたのです。彼は語ります。これは神のスンナであり、彼は地球に人間を創造して以来、常にこのスンナを表してきたのです。つまり、彼は己が人たちや預言者たちを助け、彼らに勝利を与えるのです。彼がこう言ったように、カタバッラホラアグレバンナアナワロソリ、すなわち、アッラは、我と我が人たちは必ずや勝利を得るということを書き留めておいたのです。そして勝利とは、人たちや預言者たちが神の証拠を地上で全うされ、誰も彼に対立し得ないことを意図したいことと同様に、神は強い印を持って彼らの真実さを明らかにするということです。そして彼らが世界に広めたい真理の種を彼らの手で植え付けるが、彼らの手でそれを完成させず、むしろ
見たところで失敗の恐れを伴ったその時に、彼らを死に至らしめ、反抗者たちに嘲笑とあざけりと非難と皮肉の機会を与えるのです。そして彼らが嘲笑とあざけりをした後、彼は自分の能力の別の手を示し、まだある程度未完成の目標が完全に完成される手段をもたらせるのです。私たちが見ているように、ハズラト・マシーヘ・マウッドの終焉は一方すべてのアハマディを揺るがしたのですが、他方他の人々は大きな喜びを表したのです。彼が亡くなった時に人類が聞くのを恥ずかしく思うような箴言が発表され、神と預言者の名を取る人はここまで堕落することができるのかと人間が驚かされる程度のたわごとが言われたのです。私はこれらのすべてのたわごとに言及する必要はありませんが、彼らの他の努力、つまり彼の死後、彼らがどのようにしてジャマートを破壊しようとしたか、ジャマートが分裂し、アハマディたちがアハマディヤを廃墟しているという虚偽のニュースを彼らはどのように広めたかについて少し話します。例えば、ピール・ジャマート・アリ・シャーの信者たちは、ミルザイたちは悔い改めて忠誠を誓っていると言った。つまり、アハマディヤから悔い改めた後、今彼らに加わっていると。カジャ・ハサン・ナザミさんは、アハマディヤの人々にアドバイスしながら、こう述べます。つまり、今、アハマディたちがミルザさんのメシアかつマハディである主張をはっきりと拒否するべきです。そうでなければ、ミルザさんのような賢明で知識的な人物がいないため、アハマディヤ・ジャマートは敵の反乱に耐えることができず、散らばってしまうのではないかという恐れがあると。彼は非常に政治的な方法で、とても丁寧な言葉でこのアドバイスをしているのです。この人は真面目な性質があって、表面上彼はとてもシンプルに、そして思いやりを示してアハマディヤたちにアドバイスをしているようです。つまりミルザさんが亡くなった今、誰もあなたたちの面倒を見ることができないので、アハマディヤをやめ捨てて私たちに来て加わってくださいと。しかし彼は知らず、彼の目は神がハズラト・マシーヘ・マウッドとなされたこの約束の栄光を見ることができなかったのです。つまり、我はあなたと共にあり、そしてまたあなたの愛しい人々と共にある。これは神が啓示によって彼に語ったのです。神は彼に約束することによって、彼の後、彼のヒラファトが始まり、約束と予言であるすべてが確かに成就されるだろうということを保証したのです。彼はこの預言者たちのジャマートが2番目の能力をも目撃することを明らかにした。ここで預言者の例を挙げて、時々ハズラト・マシーヘ・マウッドを預言者と呼ぶことにためらう弱いアハマディたちにも答えたのです。ここで彼は自分のジャマートが預言者のジャマートであり、そして自分が預言者であるということを自ら述べたのです。そしてまた彼は述べます。預言者たちのジャマートが2番目の能力をも目撃し、そしてあなたたちももし信仰に固執し善行をなすならば同じものを見るだろうと。したがって彼は第2の能力の継続についてこう述べています。したがって神は2種類の能力を示すのです。最初は預言者たちの手を通して自分の能力の手を見せます。第2に預言者の死後、困難が生じ、敵が強くなり、今や事態が悪化したと思い、今このジャマートは滅びてしまうことを確認し、そしてジャマートの人々自身が躊躇し、彼らの背中が折れ、一部の不幸な人々が廃墟の道を採用するその時に、神は再び自分の素晴らしい能力を示し、落ちているジャマートを支えてくれるのです。したがって、最後まで耐え忍ぶ者は、
神よのこの奇跡を見るのです。例えば、ハズラト・アブバカル・シッディークの時に起こったように、聖預言者の死は早すぎる死とみなされ、多くの愚かなベドウィンが廃墟者になり、サハバも悲しみのあまり巨人のようになったその時に、神はハズラト・アブバカル・シッディークを立て、再び自分の能力を示し、滅びそうになったイスラム教を支え、そして、وَلَا يُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًاという約束を果たした。すなわち、我らは不安恐怖の後、彼らの足元を堅固ならしめるだろう。それからまた彼はこのように述べています。したがって親愛なる人々よ、古代からの神のスンナは、神が敵の二つの誤った喜びを台無しにするために、自らの二つの能力を示すということです。したがって、今、神が自分の古代のスンナを放棄することは不可能です。ですから、私があなたたちに語ったことによって、あなたたちは悲しむべきではなく、あなたたちの心を悩まされるべきではありません。なぜならば、あなたたちは2番目の能力を見る必要もあるからです。そして、私が行かない限り、その2番目の能力は出現できないのです。しかし私が行くと、神はあなたたちのためにその第2の能力を送り、バラヒネ・アハマディアの中で神によって約束されたように、それは永遠にあなたたちと一緒に残るだろう。そして、この約束は私のためではなく、神がこう語ったように、あなたたちのための約束です。つまり、我はあなたの信奉者であるこのジャマートに復活の日まで他の人々に対して勝利を与えるだろう。ですから、私からの別れの日はあなたたちに来なければなりません。それはその後に永遠の約束の日が来るためであります。私たちのその神は約束を厳守し、忠実で真実なる神です。彼は自分の約束したすべてのものをあなたたちに見せるだろう。これらの日々は世界の最後の日々であり、多くの災難が降りかかる時ですが、この世界は神によって知らされたすべてのことが成就されるまで続かなければなりません。私は神からのある能力として現れ、私は神の具体化された能力です。そして私の後に第二の能力の出現となる他の存在がいるでしょう。したがってあなたたちは神の第二の能力を待ちながら一緒になって祈り続けるべきです。したがって過去113年間、私たちはハズレット・マシーヘ・マウドの予言と神が彼に約束したことに従って、神の恩寵が一言一句成就されるのを見てきたのです。ハズレット・マシーヘ・マウドの死後、その人々は彼らの頭が切り落とされ、今では彼らは何も持っていないと言っていたのです。彼らはもう廃墟するべきで、彼らの面倒を見る人は誰もいないというようないくつかのことを私は前にも語ったのですが、その他、ハズラト・カリファトル・マシー・アッワルについて、カーザン・ガゼットという新聞はこのように述べた。つまり、イマーミルザイたちには何が残っていたのか。彼らのイマームになった男は、これはハズラト・カリファトル・マシー・アッワルがカリフになってから述べられたものです。つまり、彼らのイマームになった男は何もできないだろう。ただし、彼はモスクであなたたちにコランを暗唱することを除いて、しかしこれらの間抜けである人々は知らないのです。つまり、ハズラト・イブラヒムが自分の子孫の中から偉大な預言者が使わされるように祈ったのは、この立派な仕事のためであり、これこそは聖預言者が携えて使わされた偉大なシャリアであり、これこそはその読者と教師が現世と来世において成功する
完璧で完全な本であることを、そしてこれこそはハズラト・マシーヘ・マウッがその教えを広めるために出現された本であり、この仕事を果たすためにこそヒラファトのシステムが始まったのです。とにかく彼らのこのことを聞いたハズラト・カリファトル・マシー・アブルは、神が私にコランをあなたたちに暗唱させてくれますようにと答えた。ハズラト・カリファトル・マシー・アブルはこの仕事を果たした。そしてうまく果たした。しかし、ジャマートが今、行政上の弱点を持ち、散らばってしまうだろうと思っていた敵は、それを見たいと説をしました。ハズラト・カリファトル・マシー・アブルは、偽善者たちとアンジャマンの一部の長老たちからの誘惑を非常に強く抑えたので、誰も悪を生じさせることをあえてできなかったのです。彼はカリフになった後、最初のスピーチでこう言ったのです。つまり、今あなたたちの気持ちがどちらに向いていても、あなたたちは私の命令に従うべきだと。それからある時彼はマスジド・ムバラクでのとても栄光あるスピーチでこのように語りました。あなたたちは自分の行動によって私をとても悲しませたので、私はあなたたちが建てたモスクの一部にさえ立っておらず、むしろ私は自分のミルザのモスクに立っています。つまり彼は後にジャマートの寄付によって増設された一部にいなく、ハズラト・マシーヘ・マウドの時に最初に建てられたモスクの一部に立っていたので、彼はこう言った。つまり私はそこに立たず、私はモスクの主要な部分に立っているのです。すなわち、ハズラト・マシーヘ・マウドの時代の初期に建設された部分であり、後ほどの増築の部分ではなかった。そして私の決定は、人々とアンジュマンの両方もカリフに従順であるべきだということです。これらの両方はしもべであります。つまりアンジュマンも信奉者たちもみんなしもべです。アンジュマンはコンサルタントです。もちろんアンジュマンはコンサルタントとして相談されており、この相談することも重要です。同様に彼はこう語ります。つまり、カリフの仕事はベートを受け取るだけであり、本当の支配者はアンジュマンであると書いた人は悔い改めるべきです。もし、このジャマートの誰かが私を離れて廃墟したならば、私はその代わりにあなたに一つのジャマートを与えるだろうと、神が私に知らせたのです。そしてまたこう述べました。カリフの仕事は、礼拝を指導したり、ニカーを発表したり、またはベートを受け取ったりすることだけですので、この仕事はあるムッラーでもできますが、これにはカリフがどうして必要ですかと言って、カリフなどの必要はないと言われるのです。彼は述べます。もちろん、そのような仕事のためにカリフは必要ありませんし、私はそのようなベートを受け取るのを抱きすべきと思います。ベートとは完全な従順が含まれ、カリフの単一の命令にも背かないということです。このスピーチは、偽善者たちの計画を無効にし、失敗させただけでなく、むしろ敵をも黙らせたのです。弱くて年を取っていると考えられたその人は、神の指示を持って話したとき、彼の話によって、みんなが泡のように落ち着いて座り、大口を叩く人々は自分の顔を覆い隠していた。ジャマートの献身な人々は新たな決意でベートの制約をしました。それから
世界はジャマートが信奉に向かってどのように動いたかを見ました。そしてまた、1914年にハズラト・カリファトル・マシー・アワルが死亡したとき、ジャマートの中で地震のような状態が起こった。アンジュマンがハズラト・マシーヘ・マウードの本当の後継者であることを承知させるに熱心であって、ハズラト・カリファトル・マシー・アワルのために沈黙していたアンジュマンの長老たちは、再び頭を上げ始めた。同様に、偽善者たちも頭を上げようとしたが、ハズラト・マシーヘ・マウードの約束に従って、神の助けと支援の手がヒラファトの地位を支える手段となった。アンジュマンの長老たちは、ジャマートが次のカリフとしてハズラト・ミルザ・ビシールッディン・マハムード・アハマドを選出することを恐れていたので、彼らはどうかしてこのことが短期間でも避けられ、カリフにならないように一生懸命努力した。ハズラト・ミルザ・ビシールッディン・マハムード・アハマドはいずれにせよカリフがあるべきだと明言したが、同時に彼は自分自身がカリフになることに興味がなく、あなたたち自身が望む人を誰でもカリフにしてください。私と私の家族全員が心の誠意を持って彼の忠誠を誓うだろうということも言いました。しかし、自分自身を最高の賢明者と考え、権力だけを欲した人々は、決定が彼に有利になることを恐れて、このことに同意しなかった。とにかく、それからハズラト・マシーヘ・マウードの意思に従って、信者たちのこのジャマートは、マスジド・ヌールに集まり、これらは多かれ少なかれ、約2000人か、それ以上の人だろうが、みんながハズラト・ミルザ・ビシールッディン・マハムード・アハマドをカリフに選び、そして人々は、お互いの頭の上を飛び越えながら忠誠を誓うために前に進んでいた。目撃者たちは天使たちが人々を掴んで神の子の選択への忠誠を誓うように彼らを連れてくるようだったと述べています。これらすべてを見た後、アンジュマンの一部の長老たちの何人かの大きな者たちはアンジュマンのすべての宝を取り、そこから姿を消したのです。しかし、世界は神がアハマディアのヒラファトを通じてジャマートにどのように力を与えたかを見たのです。ハズラト・モスレー・マウードの25年間の知性は神によってヒラファトの手綱を委ねられたその青年がジャマートを連れてどんなに急速に進歩の段階を踏みながら前進したかという事実の証拠です。ジャマートの財宝を空にし、今やカディアンにキリスト教政府があるだろうと言っていたこれらの人々は、今彼らの子孫はアハマディアのヒラファテへの神の指示により、キリスト教徒たちがモハンマドのメシアの旗の下に集まっているのが私たちに示されているということを目撃しています。私たちはそれを見ているのです。ハズラト・モスレー・マウードは世界の多くの国々でミッションを開始した。そしてアフリカでキリスト教の宣教師たちはアハマディアの宣教師たちの前にあえて立つことはできませんでした。最終的に彼らはキリスト教の普及に対する所有な障害はアハマディアであるということを認めざるを得なかった。それは彼らの報告書に記載されています。とにかく私たちが見ているようにガディアンが攻撃される計画であろうと、説教の分野であろうと、移住の時であろうと、あらゆる機会にこの野心的なカリフが神の支援と助けを借りてジャマートの小舟を目的地に至らせ安全に保ったのです。結局1965年11月、天命により彼が亡くなった時、神の約束に従って神は第二の能力の3番目の
出現を提起し、神はもう一度ジャマートを不安恐怖から平和へ救い出し、ハズラト・ミルザ・ナシル・アヘマド・カリファトル・マシー・サリスの手に集めた。そしてジャマートは改めて前進し始めた。アフリカで学校と病院の開設の新時代が始まり、アフリカでアハマディヤの導入の新しい時代が始まり、世界でジャマートの導入が増えるようになった。ハズラト・カリファトル・マシー・サリスが一部のアフリカ諸国を初めて訪問し、その並外れた効果が現れた。ハズラト・カリファトル・マシー・サリスのアフリカ諸国へのこの訪問は、どのカリフによっても最小の訪問でした。1974年、当時の政府はアハマディヤ教団に対して激しいキャンペーンを開始し、アハマディヤに対して非イスラム教徒であるという法律を可決した時にも、ジャマートがヒラファトの盾の後ろにいて成功しながら、この恐ろしい攻撃から救われたのです。そしてジャマートの進歩を妨害するための敵の陰謀は失敗して無効になった。ジャマートの手に古事記のボールを持たせると主張した敵の欲求は無になり、神は経済的繁栄の新たな道を開いてくれた。ジャマートの人々が経済的に完全に無力にされたか、彼らを消滅する試みがありました。神はこのような人々に経済的繁栄も与え、そして彼らが海外に行くことができる道も開いてくれたのです。したがって74年以来、ドイツや他の場所に移住してきた人々は経済的な繁栄を与えられたのです。彼らはこれらのことを自分の子孫たちや子供たちにも伝えるべきです。つまり、敵がどのように努力したか、そしてどのように神がヒラファトのおかげで彼らのために新しい道を開き、以前より何千倍も多くの経済的繁栄を与えたということを、それからまた1982年6月、ハズラト・カリファトル・マシー・サリスも私たちから別れて去った時に、神はもう一度自分の約束に従って、ハズラト・ミルザ・タヒル・アヘマド・カリファトル・マシー・ラベを通じて、ジャマートの不安恐怖を平和に変えた。その時、敵はジャマートの進行状況を見て困惑していた。彼は新たな攻撃を計画し、アハマディヤのヒラファトを無能なものにしようとした。ここに敵は自らのうぬぼれで頭を切り落とそうとしたが、これらの愚かで間抜けな人々は神の計画は何であるかを知らなかった。神は並外れた助けと支援をもってハズラト・ミルザ・タヒル・アヘマド・カリファトル・マシー・ラベをパキスタンから移住させた。そして敵は驚いていたばかりでした。そしてまた移住の後、第4代のヒラファトの中で新しい発展の時代が始まり、衛星を介して当時のカリフとアハマディヤ及び真のイスラム教のメッセージは、アハマディたちの家だけでなく、他の人々の家にも届き始め、布教の新しい道が開かれた。多くの国々にアハマディヤの木が植え付けられ、真のイスラム教の教えが広まり始まった。聖コランの出版は以前より増加され、それは様々な新しい言語で翻訳されるようになった。それから2003年4月、天命によりハズラト・ミルザ・タヒル・アヘマド・カリファトル・マシー・ラベが亡くなったとき、それはジャマートにとって大きな衝撃であり、そして敵は彼らがジャマートを破壊する絶好の機会だと思った。しかし、神がハズラト・マシーヘ・マウッドの約束に従って、もう一度ジャマートを支え、反対者の
モルビたちでさえ、私たちはあなたたちが真実であるとは考えないにもかかわらず、神の実践的な証言はあなたたちと共にあることを私たちは目撃したのだと言ってしまった程度、素晴らしく支えてくれた。しかし、神の実践的な証言は私たちと一緒にあるのを認めるにもかかわらず、彼らは信じるつもりではない。神は信者たちの祈りを受け入れ、不安恐怖の状態を平和に変え、そしてイスラム歴史の中でハズラト・マシヘ・マウドによって5番目のヒラファトの時代が始まった。イスラムの初期の時代には、ヒラファテ・ラシダが4つのヒラファトに限定されていた場合、それは聖預言者の預言に従ったものでした。そして今、ハズラト・マシヘ・マウドの時において、5番目のヒラファト時代が始まったことも、聖預言者の預言に従っています。ハズラト・マシヘ・マウドの出現以来、イスラム歴史に多くの新しい分野が開始されたように、5番目のヒラファトもそれらの一つです。敵はジャマートの指導力がもはやそれほど強い手にはないと思っていた。しかし彼らは本当の手が神の手であり、それは自分が支えたものかつ自分が一緒になるものを成功させるのだということを知らなかったのだ。今日敵は嫉妬の目でこれまで以上にジャマートの進歩を目撃しています。ジャマートの導入と世界におけるその表明はすべてのクラスとレベルで現代では並外れています。私自身は非常に弱い人であり、この進歩が起こっているのは私の個人的な特徴のためではありません。世界の政府の主要な人々や会議にアハマディヤが紹介されているのは、神の恩寵と彼のハズラト・マシヘ・マウドへの約束のためであり、聖預言者の預言に従って行われています。私たちは毎日神の恩寵の光景を見ています。聖コランの出版の仕事及びさまざまな言語でのハズラト・マシヘ・マウドの本の仕事は非常に増加しています。イスラムの真のメッセージは MTA 通じて世界のすべての国々に届いています。以前は一つの言語で一つのチャンネルがありましたが、現在は世界中で8つの異なった MTA チャンネルが運営されており、世界のさまざまな国で MTA スタジオが設けられ、そこから MTA プログラムが発行されています。今、一箇所にスタジオではなく、異なった場所で設けられています。どこでもではないが、アフリカでも北アメリカでも、そしてヨーロッパでも異なった場所にあります。私たちは自分のリソースを見ると、これは不可能です。ソーシャルメディアを通しても、真のイスラム教のメッセージが届いています。パキスタン政府は様々な方法でそれを禁止していたが、他方、他の国々で神はこれまで以上に道を開いてくれたのです。それから神はヒラファトの関係を確立するための新しい方法も教えたのです。それはこの COVID の流行によって分かったものです。それはオンラインミーティングやバーチャルミーティングであります。この方法を通じて会議も行われ、面会も行われていて、ジャマートと直接連絡し、人々は当時のカリフから直接指導を
受けています。私はここにロンドンにいて、時にはアフリカの国と、時にはインドネシアと、時にはオーストラリアと、時にはアメリカと面会することができます。したがって、これらはすべて神よりの助けの光景です。ですから、復活の日までこの恩恵から利益を受け続けるように、私たちは神が私たちに示した彼の恩寵の光景かつ私たちに授けたヒラファトの報酬への権利を常に果たすべきことを決して忘れてはいけません。神はハズラト・マシーヘ・マウドに信奉を約束したのは確かであり、そして神は自分の約束に反しませんが、私たちはそれから利益を得るために自分の役割を果たすべきです。私たちが神に感謝するしもべとして彼の前にお辞儀するべきです。ヒラファトの祝福は私たちのすべての言葉と行いで表現される必要があります。ヒラファトへの完全な従順の制約を自分の最後の域まで果たせるように、私たちはあらゆる犠牲を払う準備ができているべきです。そうすれば、私たちは真実に自分の子孫を復活の日までヒラファトに従わせることができます。ハズラト・マシーヘ・マウドは私たちのうち信仰を堅持し、あらゆる犠牲を払う準備ができている人々に神の恩寵を受け継ぐことを保証したのです。したがって彼は述べます。神はあなたたちを台無しにすると思わないでください。あなたたちは地面にまかれた神の手の種です。神はこの種が成長し、繁茂し、その枝が四方から成長して大きな木になると仰せられたのです。したがって神の言葉を信じ、その間に起こる試練を恐れない者はとても幸いである。なぜならば自分の忠誠の主張において誰が真実であり誰が嘘つきであるかについて神があなたたちを試されるために試練も来なければならないからです。いかなる試練によっても滑り転んだ者は誰でも神に害を及ぼすことはできず、そして不幸は彼を地獄に追いやるだろう。彼は生まれていなかったなら彼にとってもっと良かったでしょう。しかし最後まで耐え忍ぶ人々は自信なる災難が彼らに降りかかり、不幸の嵐が彼らを襲い、そして人民が彼らを嘲笑してあざけり、世間は悲惨な憎しみを持って彼らを扱うだろうが、終局的に彼らは勝利を収め、祝福の扉が彼らに開かれるだろう。神は私に話しかけ、私が自分のジャマートにこう知らせるように仰せられたのです。つまり、信仰を持つ人々は、それは世俗的な入り混じりのない信仰であるならば、それは臆病や偽善に汚染されていない信仰であるならば、そしてそれは従順のいかなる段階も不足しない信仰であるならば、そのような人々は神の選ばれた人々であり、彼らこそは真実の土台に基づく人々なのです。そしてまた彼はこのように述べます。神の御言葉は私に告げ知らせます。つまり多くの災難が現れ、様々な不幸が地上に降りかかるでしょう。それらのいくつかは私が生きている間に現れ、いくつかは私の後に現れるだろう。しかし彼はこの組織を完全に発展させるだろう。その一部は私の手によるもので、そして一部は私の後だろう。ですからこれらの発展はインシャアラ起こります。神は私たちが永遠に堅実になるのを助けてくださいますように。神は私たちがこの組織の完全な発展の光景を自分の目で見ることができますように、神は私たちが神よりの約束が成就されているのを
自分の人生の中で目撃しうるために、私たち自身の約束を遵守することを助けてくださいますように、私たちの崇拝、私たちの礼拝、私たちの行動は神の喜びを得ることができますように、私たちはヒラファトについて正しく理解し、そして私たちの子孫が復活の日までこの祝福から利益を受け続けられるために、私たちは自分の子孫にこれについて教え伝えることができますように、今日もまた私は祈りについて言いたいのです。パキスタンのアハマディたちをも祈りの中で覚えておいてください。抑圧されたアハマディたちはどこにいても彼らを祈りに置いて覚えていてください。抑圧されたイスラム教徒たちはパレスチナ人であろうか、どこの人でもあろうか、彼らを祈りの中で覚えていてください。神はすべての人の困難を取り除き、物事を容易にしてくださいますように。そしてすべてのアハマディたちがハズラト・マシーヘ・マウドの教えを実践し、真のアハマディになるのを助けますように。神はハズラト・マシーヘ・マウドをまだ認識していないイスラム教徒たちが彼を認識し、忠誠を誓うようになるのを助け、私たちが世界中でイスラムの旗、並びに聖預言者モハンマドの旗が挙げられているのを見ることができ、全世界で神の唯一性が確立されるのを見ることができますように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر